元皇居エアコン担当の秋にです。この動画ではエアコン初心者の方に向けて少しでも分かりやすくお伝えするようにしているチャンネルになります。さあ2024年最初の動画についてのテーマですが、エアコン購入するときネット通販や家電量販店のお得感演出祭りに惑わされないでということについてお話をしたいと思います。これね、何かっていうと、大手の家電量販店さんに行ってもどの店でもねそうだと思うし、ネット通販の大手さんに行ってもそうだと思うんですけど、いわゆるそのエアコンの下取りをしますとか、古いエアコンからの入れ替えの場合は割引特典がありますとか、そういうなんだろう、お得感の演出っていうのが各社さんそれぞれに工夫を凝らしてやってる、もういわゆるお祭り騒ぎですよっていうことになるんですよ。でなぜこれがお得感の演出なのかっていうことになると、おおむね引かれる分だけ最初から倍稼って上げてるんですよ。だから引かれる前に上げてるんで、例えば2万円引きですよっていう場合は通常の金額よりも2万上げてるっていう形になっているので、お得感の演出っていう言葉が本当ぴったりなんだと思います。ただなぜこれを新年一発目からねここ強調するのかっていうと、特にねここ最近、まあここ数ヶ月以内って言っていいのかな、すごく顕著になってるんですよ。今までは利幅の多く見込める中グレードから上の機種についていろんなことをやってるケースがあって、非常にお安い機種については利幅がないので、そういう演出も難しいよねっていう状態であったんですよね。なので、通販番組についても中グレードから上の機種については下取りやりますって書いてあったんですけど、少し前までは一番下のグレードについては下取り対象外ですっていう状態になってたんですよ。ところが今は一番下のグレードでも下取り対象内なんですよね。つまりエアコンの下取りやりますよっていう状態の内容を下のグレードにまで適用しているんですよ。なぜ適用できるかって言ったら、先ほど申し上げたようにそもそもの倍価を設定を上げてる。じゃあなぜ今までできていなかったのか、でなぜ今できているのかってなったら、細かい理由とかね、最終的な理由っていうのは当然当事者ではないのでわからない、あくまでも推測です。ただその中で言えるのが、大手の量販店さんもお得感演出祭りに乗っかって倍価を一斉に上げてるんですよね。なので今までは一番下の機種について、まあ、平たく言っちゃうと、例えば量販店で9万円で売ってました、でそういったものを例えば2万円で下取りしますよってなった時に、11万円で売って2万円下取りしますよ、だから9万円ですよってやっちゃったら、そもそも値引き金額上乗せしてるだけじゃないかっていうツッコミが来るじゃないですか。それが怖かったんですよね。なぜなら今まで量販店さんは取り付け工事込みで金額いくらっていう表示の仕方をしていて、それ以外の別途工事はまあその都度ですよっていう形だったんですよ。なのでそこで、そもそもの売価設定のところでのからくりが非常に分かりやすくなってしまう、少なくとも理由の一つではないかと思うんですが、今ね量販店さんの売価設定がそもそも上がってるんですよ。もちろん原材料費のね価格高騰だったりとか、いろんな物価高になる要因っていうのはもちろんあります、ありますが、上げ方がちょっとねそういうレベルじゃないぐらい上がってるんですよ。なぜならその後でいろんな割引を起こしてお得感の演出をするため、それとちょっとお店の中を一巡しただけでは倍価が分かりにくくするっていうこともあると思います。今までは大手の量販店さんを何軒か回っていくと、大体どこの会社さん、どこの店舗さんが一番安く出してるなっていうのが分かって、でその上で一番安く出している店舗さんに例えばポイントもっと付けられないかとか、おまとめで購入するからもっと安くならないかっていう形で交渉してた。だけど今はぐるっと回っただけではぶっちゃけいくらで買える金額なのかわからないんですよね。2代目3代目でおまとめします、なんとか割引つけます、なんとか特典つけますっていうのがとても多く書いてあるんですよ。なんでそうするともう実際の値段を把握しようとすると、担当者の方々にその都度話を聞かなければいけなくなってくる。これ意外と手間なんですよね。でまたそうやっておいても、実際にその皆さんがねいざ工事をやってもらおうとなった時に、後で現場の状況から追加費用が発生しますとか、現場の状況から今日はやれないので帰りますとか言われちゃうケースがあったりすると、これまたしんどくなる。
ということになるわけですよ。今回とその次の動画では入れ替えと新設について、この点をちゃんとチェックしておいた上で相談してみていただければ、それほど大きな違いが出なくなるよ。でそれと同じような条件で質問しておけば、大体の値段の違いっていうのが明確に分かりやすくなるよということについてお話をしていきたいと思いますので、最後まで聞いていただいて、ぜひ今のすごく分かりにくいブラックボックスのような量販店やネット通販のエアコン購入の仕組みの中で惑わされずに、皆さんにとって納得のいく購入ができるようにしていただきたいなと思います。家庭用エアコン、業務用エアコンのお問い合わせについては概要欄に貼ってありますサイトをご確認の上、メールにてお問い合わせください。